下の最初のポイント、濁りもあって、ワンバラシで終わってしまって、ちょっと厳しいなってことで、ちょっと上の方来たら、上の方、やっぱり結構同時しますね。昨日より10センチぐらい水位上がってるんで、結構太い。で、いきなりニジマス、水量のあるこの背の中で、出てきましたね。ニジマスは元気だ。水温は昨日と同じで13度前後でしたんで、活性は変わらないと思うんですけど、ね、流れの中でマスレンなんで、引きが5割増しっていうのが面白いです。とりあえず片目開いたんでよかったですね。